ガチ次のワールドカップは久保三笘を使いこなせる監督に絶対したい。次のワールドカップは久保三笘を使いこなせる監督にしないと、こんなチャンスはまた50年待たないとやってこない。前のダブル杯のスペインとドイツの監督は実績や能力で久保や三笘を使いこなせる監督だったと思う。でも勝てなかった。あとは4大リーグでそこそこやれる CF がいてくれればな。いい意味でサッカーを手玉に取られるようになったらいいのにな、バケロ久保くん。久保が一番変わったのはコンスタントさ。昨シーズンまでと比べて好不調の波が小さい。ダブル杯でもうダメなんだな、また早熟かと思ったら覚醒して嬉しいわ。一人の選手にこだわらない監督にお願いしたよ。今の時代は選手が結果でなくても監督のせいにするのは楽で羨ましい。選手から評判高く内容も良かったのはアギーレなんだけどね。それ以上の監督となると年俸数十億引くようになるけど、どこから捻出するの？スポンサー頼りならメンバー編成とかにも介入されるけど、そっちの方がいいの？もしよければ、チャンネル登録お願いします。